今回、アパホテルの東京ベイ幕張ホテルに宿泊してきました。今なら、GoTo トラベル利用で、朝食付きで5900円が、約4500円で宿泊することができます。4ヶ月ぐらい前に宿泊した際は、ビジネスマンしかいなかったのですが、現在は、旅行者と半々といったところです。と言っても、ホテルの規模に対して、宿泊人数が圧倒的に少ないのは感じます。また、飲食店も営業しているのですが、若い世代は利用するかと言ったら、微妙だと思います。ローソンが激混みでした。部屋はこんな感じです。今回、一人ですが、ツイン部屋です。アメニティも、充実しています。スリッパも、使い捨てがあるので、神経質な人でも OK です。ちなみに、持ち帰りも可能です。冷蔵庫も完備しているのですが、弱いので注意してください。中の強弱を調整した方が、個人的にはいいと思います。コーヒーと、緑茶が無料でついてきます。寒いので、ホットコーヒーがありがたいです。ロビーはこんな感じです。全然、人がいないです。ホテル内に、ローソンやドラッグストア、歯医者や服屋もありました。お風呂です。大浴場は3箇所あり、男性は2箇所利用できます。カードキーを持っていないと入れないので注意が必要です。入り方がわからない人も多く、入り口でうろうろしている方もいます。原用の湯は露天風呂が4種類あってよかったです。地域共通クーポンが1000円分もらえたので、ローソンで使いました。全部で1600円ぐらいだったと思います。このどら焼きがめちゃめちゃうまかったです。朝風呂のために、もう一つの大浴場である秘書の湯に行きました。建物が違うので一瞬迷います。朝はこちらしか営業していないので、注意が必要です。こちらは露天風呂が一つしかなかったです。規模的には原用の湯より小さめです。朝食バイキングです。入り口で検温と両手の手袋を渡されます。定番の料理が並んでいます。アパ売りのカレーも食べられます。正直、普通のカレーでした。朝食バイキングは2000円ぐらいしたと思うのですが、割引がなかったら高いと感じるレベルです。場所代といったところでしょう。帰りも雨でした。すごい豪華な建物なのに、ガラガラです。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。